よ。髪の毛の尻尾部分もぐるっと具合こだわって変えてく。頭の枝羽可愛すぎる。緑、これで意外と印象変わるよ。色塗ってく。今回はマーカー系をいっぱい使ったよ。広いところを塗るのと髪の毛のハイライト部分いい感じにかけて便利。これボイブあるあるだけど、かけるがいがけるになっちゃって諦めがち。これって毎回変え